きます。
けますか。怖い。買っちゃいました。買っちゃいましたね。だいぶ悩んだけどね。ねえ、だいぶ悩んだね。でもそグレーでよかったね。うね。可愛い。嬉しそうじゃん。うん。嬉しいぜ。おお。綺麗だね。本当だね。よかったね。うん。でもこれからよろしくだぜ。